100年経っても好きでいてね、みんなの前で困らせたり、 隣で笑ってくれて選んでくれてありがとう。どれほど深く信じ合ってもわからないこともあるでしょう。その孤独と 寄り添いに生きることが愛するということかもしれないから、いつかお父さんみたいに大きな背中で、いつかお母さんみたいに静かな優しさで、どんなことも 家族になろう。